じゃこんにちは、豊さん、はい、オリンピックは終わりました、うん、なあ、はい、でもなんといっても、まあ、たくさんのメダル取りましたが、侍ジャパンは金メダルを取れてよかったです。いや本当だね、はい、でまあ興奮もねさながらのところで、うん、まあ、ちょっとそのなぜ金メダルを取れたかっていうことを、はい、ちょっと検証を、はい、じゃあ侍ジャパンの、はい、金メダル検証ということで、検証ということで指がかかってます。まあやっていきたいと思うけども、はい、はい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 、ではまずは、はいはい、これはまずはですね、はい、もう監督にフィーチャーして、はい、稲葉監督ですね、はいはい、まず3つのポイント、はい、で信頼関係、これはプレミア12から、はい、やっぱずっとそのチームをね、はい、聞いてきて、うん、メンバーもほぼほぼ固定で、うん、こう人選の時にさ、うん、もっとこういう選手がいた方がいいんじゃないかとか、うん、この選手はどうなんだとか、うん、まあいろんなことがあったけども、はい、やっぱ信念を貫いたということ、はい、まあ、これもすごく大きなことだし、はい、やっぱ信頼関係っていうのがやっぱできてたような、まあそんな感じがするよね。だから、まあ、稲葉監督がいろいろ使いやすい、選手たち、信頼関係を結んでいて、はい、いた選手たちをやっぱり人選してきたと、うん、いうことで、はい、だからすごくあの稲葉監督がブレなかったよね、稲葉がね、うん、あのだからまあそこら辺がすごいなっていうふうに思ったし、うん、まあ、鈴木誠也を4番で、うん、いやもうこれだけ打てないんだったら外すんじゃないかって言うけども、うん、まあ、最後までやっぱ信頼してあげた、うん、で浅村も調子を崩してたんだけども信頼してくれた、うんね、そのことによって、まあ、信頼関係っていうのは生まれてくるし、うん、やっぱブレなかったっていうのがやっぱ一番なのかなっていうふうにまずは考える、うん、うん、これがブレブレになってくるとさ、やっぱ周りの雑音も入ってきたと思うよ。いや本当いろんな声が聞こえてきたと思いますよね。そうそう、いやだけどその中で自分が信念を貫いて、うん、信頼をしたということで使い続けたということ、うん、これがやっぱりね、あの鈴木誠也だけじゃなくて他の選手たちもやっぱり感じ取ったと思うんだよね、うん、そういう監督だということを。だからそれが一番やっぱまず最初に来るなと思って、はい、で2番目は、はい、責任感、まあ、5試合をさ振り返ると、はい、メンバーほとんど変わってないんだ。そうでしたね、うん、で近藤を入れた1試合があったけども、はい、菊池を外してね、うんうん、だけどやっぱほぼほぼ固定で、レギュラーはレギュラーとして控えは控えとしてのやっぱ責任を持たせたと思うんだよ、うん、だから出続けなきゃいけないという責任感というのはすごく重いことだけども、うん、やっぱり一番に話したように信頼関係があるし、やっぱそれをやり通そうとするやっぱこう選手たちがいたよね、うん、だからやっぱ固定で使う、レギュラーでちゃんと使うっていうことはやっぱその裏には責任を持たせるということがやっぱ常にあったと思うんだよ。だからそういう意味ではこの選手たちもこの責任を全うしたということだよね。うん、で稲葉監督から言うと全うさせたという、これがすごく大きかったと思う。コロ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 変えたら、うん、やっぱどこに責任の所在を置いていいかっていうのが分からなくなる。まあ、選手本人もやっぱりこう使い続けてもらうことでそれが自然と高まっていくっていうところが、ね、まあそれはもちろんそうだよね、はい、で3つ目はコミュニケーション、はい、コミュニケーションっていうのはこれはやっぱり稲葉監督ってやっぱり人がいいんだよ、うん、でものすごくこう人格者だし、はい、その中でやっぱ選手により多くの声をかけてたと思うんだよね、うん、だからそこら辺も信頼関係にもつながるし、非常に、やっぱこう温厚な、決して怒らない、うん、で上から言わないでコミュニケーションを取る、はい、だから非常に選手寄りで、選手は話すことによって守られてるっていう、うん、なんか温かみも感じたと思うんだよね、はい、まあ、そういう人間だし稲葉って、うんうん、だからまあこういうことが3つが重なって、まあ、チームをしっかりまとめることができたというね、うん、いうことが言えると、はい、で選手に目をやると、はい、まず野手の方、はい、全体的な感じ、まあ、全体的なね、いいですか、うん、はい、まあ、精神的支柱っていうのはこれはね、はい、やっぱ坂本、はい、とマー君、おー、田中、はい、まあ、ピッチャーの方に入るけども、はい、だけどこの2人がやっぱこうチームをまとめ、うん、でものすごいプレッシャーがかかった時にこの2人の共通点というのはやっぱプレッシャーに強いということと、うん、やっぱ2人の笑顔ってやっぱホッとさせる。そうですね、うん、なんかね人を包み込むような笑顔がある。だからこの2人のやっぱ存在っていうのはすごく大きかったと思うんだよね、うん、
だからそういう意味ではこの2人 の、 あの活躍、うん、いてくれたことっていうのは、はい、チームにとってすごく大きな影響だったと思うね。はい、なるほど。でリードオフマン、はい、やっぱりね打線って一番がどう機能するかっていうのはすごく大きかったと思う。その中で山田、はい、存在感示したね、はい、まあ、今回のね MVP には大会の MVP には選ばれて、はい、やっぱそれだけの価値もあるしさ、うん、で打ってほしい時に打ってくれたよ。で、ね、で菊池がいる関係上守備につけなかったけども、うん、やっぱりリズム取るっていうのはすごく難しかったと思うんだよ、はいはい、DH で。で普段慣れてないしね、うん、で塁に出ても動いてないから足が動くかっていうとやっぱ動きにくかったと思うんだよ。でもその中でも、はい、盗塁を決めたりだとかしてくれた、うん、まあ、そういうことがすごくあの山田っていうのは頼もしく見えたし、やっぱ存在感も示したし、はい、やっぱ そういう人間が一番に座って守り通したというね、一番の責任を果たしたということがすごく大きかったと思うんだよね、はい、はい、それで、はい、ピッチャーピッチャー、はい、今度はピッチャー若手の躍動はい、これはねやっぱ若いながらエースを任された山本由伸、うん、やっぱ立派だったよ。やっぱその初戦ドミニカ戦ね、非常に硬い立ち上がりから、うん、でも自分のペースを掴むと、うん、まあ見事だったよね、うん、だから非常にあのなんていうの、頼もしく見えたしさ、うん、それと伊藤、はい、伊藤大海、うん、もうここまでできると思わなかったんだけど、もう堂々としてましたよね。堂々としてたよね、うん、堂々としてたし、やっぱ投げっぷりが良かったよね、うん、で投げっぷりがいいからやっぱ打線もそれに応えることができた、うん、やっぱ非常にあの守りのリズムから攻撃に移してくれた、うん、そういうピッチャーだったよね、うんうん、あと栗林きつかったと思うよ。もう精神的にはやっぱり一番きついところで、ね、うん、投げてたからね、はい、まあ、もちろん抑えだからなんて言うんだろう、立派にこなしたという、うん、ね、だからあの燃え尽き症候群になってなければいいなと思うぐらい、はい、なんか燃え尽きたんじゃないかって思う、うん、思うけど、まあ、だけど本当にこの若手の投手陣の躍動というのがね、うん、非常に光った投手陣だったよね、うん、でもそれを引き出したのはなんかこうマー君であり、まあそのチームの中のベテランとかね、はい、大野とか ね、 そ う、 ですね、まあ、そういうのがやっぱ背中を押していったと思うよね、うん、だからすごくなんか投手陣もまとまってた、うん、まあ、そんな印象を受けました、はい、最後に、はい、MVP 豊さんの選ぶ MVP MVP ですね、はい、はい、じゃんじゃん、やはり開拓、はい、まあ、山田もね確かにいい、うん、もう別にまあ全く文句もないし、はい、でも全員が MVP って言えば MVP なんだ。だからその中でやっぱ開拓ややっぱ光ってたよ。うん、ピッチャー同様キャッチャーも苦しかったと思うよ、甲斐も、はい、まあ、その中でその扇の要っていうのはゲームに入れば、うん、守備の、まあ、ゲームの監督だという、はい、選手の中の監督だという、うんうん、はい、まあ、やっぱ存在感もあったし、やっぱ苦しいところでピッチャーに声をかけに行ったタイミングだとかで、知らないピッチャーをリードする難しさ、うん、そういうのも超えてしっかり守れた。で最後は完封ね、そういうことも含めてやっぱこう、まあ、バッティングもね、韓国戦で3安打かな、ね、アメリカ戦ではサヨナラ、はい、とか、まあ、ドミニカ戦スクイズとかメキシコだったかな、もうちょっとね忘れちゃったけど、もう度重なる活躍で、そうそうそう忘れちゃったけど、うん、だけどやっぱ存在感もバッティングでもあったし、やっぱ守備でもね、なんかベンチ前で倒れながら飛び込んで取ったのとかね、うん、はい、そういうのを考えると、まあ甲斐かなっていうような、俺はね、甲斐なくして金メダルはなかったんじゃないかなっていうような、うん、まあ、そのぐらいの活躍をしてくれたと思うしね、俺の中では、山田ごめん、鉄道ごめん、あの甲斐拓也っていうのはね、はい、やっぱこう大きな存在だったなっていうふうに、うん、まあ、メッセージも含めてね。はい、うん、あのインタビューとかなんかすごく責任感のある、コメントもしてたし、うん、だから甲斐に俺からはやりたいなっていうふうに思いました、うん、まあ、山田選手も納得じゃないですかね。まああのいや双方が認めてると思うよね、うん、ね、うん、そうですよね、うん、ただ決める人が 山田と決めて、うん、俺は勝手だからさ、はい、だからまあ甲斐になったけどね、うん、はい、まあ
もう守りももちろんそうですし、ね、いろんなところでこう見えない活躍っていう部分も大きかったですよ ね、うん、そうだね、はい、だからまあ全員が MVP なんだけどさ、本当にそうですよね、うん、でもその中で甲斐の存在感っていうのは素晴らしく光ってたという、はいね、まあ、これからレギュラーシーズン、ね、また、はい、また皆さんのね活躍、うん、また伝道師として、活躍していってほしいと思います。はい、はい。